一本取られるとチベットスナギツネみたいな顔になるよね。なんで難しいな今の顔。俺がさフック当てすぎて勝ち始めたせいかさ、コメントなんかさ、確かに敵のフックの警戒も甘すぎる。何としてでも俺をこう褒めないの何、何としてでも俺のこと褒めない何、確かに甘すぎる。これは月曜本当にお出かけするんですか。あ、そうガチ散歩配信する。お散歩しますよ。お散歩トツできるタイミングがあればしていいやつ。ダメだろトツっていいの。ゲームだけにしてスナイプは。ゲームもやめてちょっと訂正する。ゲームもやめて。愛してるよ。俺ねホックのコツがあるんですよ。罠を先にピークさせてから俺がピークすると敵を100。やり直しこれ動画だったらやり直し。これねこれ CG の動画ってこうやってやり直してね、こうやって黙んの、ね、一回黙んの、ね、カットする。ここ切り取りライン、これ先に罠をピークさせるとほらほらそういうことなんですよね。エルトンさんってカットと字幕以外編集したいのあんだけ伸びてる理想の YouTuber だよね。あんだけってあれだけしか伸びてないけど俺 CG 村でひっそりやってる感じだけどな。あれ伸びてんのか。ひっそり村で活動してるものは。でも違うんだよ、あれ意図してあの字幕の少なさと編集の少なさじゃなくて、編集もっと上手くなんなきゃな、明日勉強しようって、明日やろうやってたら8年間明日やろうってやってる。究極の明日やろうが始まってんだよね今。ね、なんで俺しかいないの。3キル5ですの DPS がいたっていいと思う。頑張ろう、はあ、頑張ろう、大丈夫。まあ1試合目はね結局いかないとね。愛してるよ。愛せるかなこれ。9キル8ですわ、教育でしょお前。おりゃん、よし、ワンチャン、これワンチャンできた。これね、帰り道のルシを殺す。悔しいね、壊れちゃったね。ちょっと俺も壊れそうだね。これで罠をピークさせて、なんか釣ったくない。OK、 ハンドはめ殺しだ。 OKOK、 もうこれファーストギル取ってるからね。これね負ける方がありえない、負ける方がむずいこれ。俺強くない、11キルしてるわ。さすがに無理でしょ、届くわけないでしょ。やばい、またよぎった、クソムカつくタツコメ、フック無限だと思ってますか。あ、うますぎでしょこれ、うますぎ。オッケー、いやこれね一旦拠点取られても取り返せる、大丈夫、全然平気、これ全然平気っす。やばいです、これ助けてください。なんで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 、もう味方が弱すぎるこれは。いやマジで弱いすぎるこれ、いやこれは弱いよ。一本取られるとチベットスナギツネみたいな顔になるよね。なんで難しいな今の顔。狐に謝れチベットスナギツに謝れ。何あいつそんな敗北してるような顔してんの、そんなに懲罰マッチ食らってるような顔してんの、かわいそすぎない、さすがに。よっしゃー、
うわ、2。なんで殺さないのみんな。もう DPS 弱すぎ。ちょ、バカってた俺が。あ、ナイス、強すぎ DPS。 うわ、マジで強い DPS。 ナイス。うわ、マジ強い。うわ、ナイスだ DPS、 めっちゃ強いこれ。うわ、勝った、すごい、これ俺強いわ。急にバグキャリーしたわ。あ、お前そのとこパンチ使っていいの？全然殺しちゃうけど俺。おい、俺の勝ち。うん、気持ちいい。それは俺が気にすぎ、気にしすぎか。なんか怪しいと思っちゃうね。ナイスだよ。もうそれは任せた。はい、潜らせん。ちょっと負けるの考えられないかと。ああ、考えられないよね。なんかキャスティやばくないこれ。あれ、チベットスナギツネがおっしゃった。ダメだ、また言われちゃう。またチベットスナギツネって言われちゃう俺。また言われちゃう。ちょっとやめろお前、それじゃお前生きるな。もうワンピック取ってるからね、慎重に行けば勝てるよ。ダメだよ、慎重って言ったよね。やめろお前、やめろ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 。これツルアングル買います。おい、最強、これうますぎ。これはやばい。フック命中率 75% の男、死者誤入したら 80%。 これ漏れます。俺が YouTube でオーバーウォッチの動画上げたらサムネで死者誤入して 80% にする。これはおい、俺ずっとワンピック取ってる、偉いよ。その狐は何？その狐は何？ねえ答えてみ、それ。あ、ガチでわけわからんのと測れなかったら勝ってたのに。いや負けない。オッケー、あなたこれ勝てる。よし、俺うまい。ナイス、ワンチャン作った。ナイスだ。オッケー、またよ、これいいね、いいね、いいね。うわ、きんま、あ、ありがとう、返してくれた。ナイスナイス、ウィップで返してくれた、ご帰宅。よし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 、よしよし、俺ら強いぞ。大丈夫だよ、ウルト止めて。はい、キツネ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 。はい、いいよキツネ、エロいよ。よしよし、二人目殺した。よし、あと俺適当に前張るだけで勝ち。よし、オッケー、40キル、やった、勝った。俺うまっ、俺やばい、今日やばい、やばいっす今日。てか俺ホックやっぱうまいね、やばい角度で釣れるんだけど俺。やっぱうんま、今日マジ当たるわ。俺がさ、フック当てすぎて勝ち始めたせいかさ、コメントなんかさ、確かに敵のフックの警戒も甘すぎる、何としてでも俺をこう褒めないの何。
何としてでも俺のこと褒めない。何、確かに甘すぎるこれは。まあ確かに甘すぎるこれは。きついか。いやーこれ DPS 頑張って、マジで頑張ってほしいこれ。いやーこれ違う、もうお前らなんか違う、なんか違うって何ですか。じゃあもう通学さず言うね。弱い、弱すぎる。俺もうオブラート言ったら弱い、弱すぎるこれ、弱いこれ、弱すぎる。帰りましょう、これご帰宅です。これもう弱すぎるなマジで。あーダメだ、落ち着き見るとここでイライラしちゃダメだ。あーうん、くそこの、いやもう推薦しちゃおう。今ランク制限なくなったからいろんなやついるかも。あだからか、だから今日弱いんだ。 DPS なんか全部やばいじゃん今日、全部一桁キルとかじゃん。それだ、なんだよソロは関係ないよ。じゃあ普通に弱いだけじゃん、言い訳させてあげてよ味方にも。じゃあ一桁キルの DPS は何なのあれ、ガチで弱いだけ、やばいじゃん。じゃあ逆に傷つくやん、じゃあ言ったの。お笑いに出させんなよ、じゃあかわいそうじゃん、話題に出しちゃったじゃん、擁護できないじゃん。じゃあもう苦しんでるって、もうどんだけ苦しんだらいいんですか、全部噛み合わねえ。だから苦しんでるって、なんで苦しむ必要があるんですか。もうつまらんこれ。あー味方ソンブラビドウか、愛してるよ。どうそれ、敵投げてる、それあの殺すアイテムじゃないぞバティスト、お前大丈夫か、ご乱心だよ。おい、あと謝ったらお前一人だ、孤独でやられる気持ちはどんな気持ちだお前。でも苦しいよラバットラ、苦しい、マジで苦しい。いやーきついな。味方消え、みんなこうやって画面の前で今泣いてる、こうやって。いなんで時間差で下げてくんだ、ムカつくこのゲーム、なんで忘れた頃に来んだよお前、なんなの本当に、何お前、本当もうチャラ立つわ、うざこれ、何これ、ほら釣ってやるよバカお前。おお前もホックじゃねえかよ、来いよお前、来い釣ってんだよ、来い、つあここ来い、来いよ、こ来いよ、あいつね、あれがないですね、額がないですね、このやり方。俺は、あ、何をしてんの味方は、もう愛してないよマジで味方は。それでも第一ラウンド俺もティルトしたから味方愛してるよ。お互いやらかしたね、第一第二で愛してるよ、レート下がったね、好きだよ。達人コメ、達人コメ
あ、これうまい。この誘導の仕方うまい。ホックうまいけど、他のキャラもうまいから見てみたいです。これ OTP をやめさせる、これね、例文ですね。これコメントのいい例です、これ。真似してください。これですよ。ほら、達人コメント書いてる人。これが大人のコメントですよ、これ。これ大人です。これ100点。これ現代文満点。これ満点です。これ配慮あります。それならね、使おうかなっていう気持ちになりますね。おれ、よし、うまいよ。さっきと別人だよ、立ち回りが。やっぱティルトしたんじゃないの。リスキルしちゃおう。俺バーカ、冷えてるか冷えてるか、キャスティさん冷えてるか。よしよし、女、よし、早くないよ。冷えてるか、冷えてるか、クシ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 、気持ちいい。うわ気持ちいい、これ。うわ気持ちいい、これ。すいません、これ良くないですね。本当に良くないですね。お出かけディビジョンだ、これは。うわ、マジか。いや、まあ大丈夫、これ俺ら3分半ゴールだからこれは適当に耐えて終わり。お、適当にオーバータイムしよう、これ。お、ガキ戦術、ガキ戦術、これ。土日だからハムスター使っちゃおうみたいな立ち回りする、これ。お、ガキ戦術、おい、ガキ戦術、オーバータイム入れるぞ。お、ガキ戦術。ガキ戦術、ガキ戦術。よしよし、オーバーオーケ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 ー、オーバータイム入った。これオーバータイム入ってでかい。これ俺ら3分半だから。よし、でかい。よし、お兄さん釣ったぞー、こいつ。はい、勝ちですね、これ。はい、俺らの勝ち。これは余裕。ハムのジタバタが効いたわこれはハムのジタバタ効いたわ、めっちゃ効いたわ。こんにちは、メルトンさん、いつも配信見てます。兄がライフウィーバー、ウィーバー戦取りつかれたように、ランクマずっとライフウィーバープレイしてるけど、ライフウィーバーに苦しめられてる身として兄を止めたいんですが、人の使ってるキャラに口出すあまりよくないので、何かいい解決方法ありませんかライフウィーバー戦、兄がライフウィーバー戦、いや、でも兄弟が弱い場合は俺は許す。姉貴もポケモンでやばかったのかなんか思い出して、自分の兄弟がそうだったらゲームやめようって姉貴に言えなかったわ。そうだね、ポケモンで激凛とドラゴンタイプと激凛しない姉貴はそれでもゲーム楽しそうにやってるからな。兄弟が楽しそうにゲームやってるのは悪くないからな。そう、身内なら OK、 重ねた。兄、あ、兄弟は仲良くしろ。ちょ、やばいの来た。どっちがチンピラレベル100か、どっちがチンピラレベル1、レベル1で、どっちが極道レベル100か、お前勝負だ。お前勝負だよ。お前、俺が元祖あれだぞ、極道レベル100だぞ。しゃあ、極道レベル100、これだよ、これ、マウガシティ、おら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 
え、なんでシグマにしたのね。ねえ、そういう流れじゃないのね。空気読めよお前。は？よし。よし、マウガシティ。てかこれ真面目にシグマやったら余裕で勝てんじゃね。ちょっとやってみるか、シグマガチで。本気のシグマやるか。勝てるかな、勝てるかな。難しいよね君たちじゃ。僕には勝てないかな。なんか、なんで口調がライフィーバーなんだ。俺もしかして取り憑かれてる。宇宙に歌うはずだったのに、僕気づいたら花びらの上にいることに気づいた。花びらの上にいるけど、わあ。バリア1個使った、2個使ったから、これとどめです。バリアないです。これちょっと味方殺しちゃおう。ということで今日の配信はここまでです。悩み相談来た。あ、これ兄貴があれか。兄弟が楽しくゲームやってんだったら、そのキャラ弱いよとか言わないであげた、あげてね。もしそれでも弱いキャラ使いたいって言うなら使わせてあげて。あのこれ同じ話なんだけど、俺のお姉ちゃんってポケモンでイワンコ使ってんのね、ランクまで。やばいでしょ。なんでイワンコなのって、あのマジみんなくっそでっかい怪獣みたいなやついるのに、一人だけ柴犬みたいなあのポケモン使ってんのよ。でその柴犬みたいなポケモンであの勝とうとしてるから、あのなんかこれで全然勝てないんだけど、なんかマジ嫌になってきたとかって言ってきたから、俺がイワンコで勝てるあのなんつうの戦術を作ってあげたんだ。だその進化のあのなんだっけ、進化の奇跡持たせて、あの鉄壁となんだっけ、ドローかけるで命中率と防御力をめちゃくちゃ上げて、あの努力値も防御に伸ばして、めっちゃ耐久しながらじりじり削る戦術をあの見つけてあげて、ようやくランクマ下位だったらギリ勝てるみたいな戦術見つけて、なんか姉貴楽しそうにしたから、だからお兄ちゃんがライフイバー楽しいって言ってんだったら、ライフイバーの使い方君が見つけろ。君が見つけろ。うん、君が見つけろ。そう、そうするんだ。ということで配信は終わりです。明日の12時20分から13時20分ぐらいに行きます、やります配信で。明後日はお散歩。ほんじゃお疲れ。